第61回競輪祭、6日間のナイター G1 という長丁場、いよいよ決勝戦の日を迎えます。24日の12レース、決勝戦の9人が揃いましたが、今節一番の注目だった柴崎敦史、準決勝の11レースで最後4コーナー外伸びてきたんですが、ちょっとこの接触というか体がぶつかる部分もあって伸びきれず、今回決勝に乗ることはできませんでした。三谷勇気も決勝に乗れないなど、本当に実力者がこう振るい落とされていった過酷なシリーズになりました。その分勝ち上がってきた9人、特に清水博人、松浦雄二は、本当に嘔吐しそうなほど、本当にものすごい緊張感だったと準決を語っていました。そういったところを乗り越えてきた諸橋恵や平原浩太、そして木暮康義、関東の実力者に吉田拓也、和田健太郎と、坂口浩介のすごい伸びも驚きましたけれども、また、福平柏の智則と選手揃ってまいりました。9人の争い、決勝戦予想を出していきます。決勝12レース並びですが、まず2番の和田健太郎が短期、5番1番6番清水博人、松浦雄二、柏の智則、8番の坂口浩介も短期、4番3番9番吉田拓也、平原浩太、諸橋恵、7番の木暮康義は関東別で短期になります。諸橋恵は関東の3番手を強く主張し、木暮は、今回はある意味大人になってというか、3番手主張すると前の吉田平原が戦いづらくなると、そこを冷静に考えて短期の戦いを選びました。準決を勝ち上がった後もとても落ち着いていたし、準決のレースの走りぶり、ここにとてもこの木暮の今の成長を感じました。新納杯は地元の前橋ということもあって死に物狂いで突っ込んでいった感じがあるんですが、その経験がこの9回目の G1 決勝の今大きく木暮の力になっていると感じます。清水、松浦、素晴らしいレースを繰り返しています。ただ吉田拓也とここは実質二分線になって、もうお互いがお互いを意識し合う、吉田としては行くしかないんですけれども、清水は早めの巻き返しになる、これが短期を選択した木暮に流れを生むと思います。和田も坂口ももちろんまくり足もある追い込み方ですが、こうなったら木暮が踏みどころをつかむ、人間として大きな、体ももちろんでかいんですが心もでかい木暮康義が G1 初優勝7前前に決めます。決勝戦、誰が勝つかというのが一番の注目なんですが、もう一つ郡司浩平、落車で欠場をしてしまっているので賞金の上積みがない、平原、松浦には、追い越されることが、確定的、その中で、県外の選手が優勝せずに、清水、松浦、平原が勝つと、あの9番手というのが残ります。郡司浩平が初のグランプリ出場、今年こそなるか、そこにも、注目が集まります。